皆さんこんにちは、アズです。今回はプリンセスな猫耳カチューシャを作っていきます。使うのはセリアで買ったラインストーンカチューシャ、猫耳カチューシャ、フリルテープ、ハサミ、グルーガン、ライター、やっとこです。まずフリルテープの端をライターで炙り、端処理をした後、猫耳カチューシャのここの部分から貼っていきます。最後まで来たら、ハサミで切り、フリルテープの端をライターで炙り、端処理をした後接着します。次にラインストーンカチューシャを使います。カチューシャ部分をやっとこを使い外していきます。折れてしまった時は、折れた部分を取り、グルーガンで接着すれば大丈夫です。後ろにグルーをつけ、カチューシャに接着します。カチューシャに貼ったら完成。簡単に可愛くなるので、ぜひ作ってみてね。グッドボタン、チャンネル登録よろしくね。バイバーイ。